ウクレレ聴講しすぎちゃんです。くしゃみがね、よく出る季節になりましたね。では、聞いてください。なぜかね、くしゃみをしたらおならまで出てしまうんです。くしゃみとほぼ同時におならが出る。くしゃみとほぼ同時におならが出る。力運で必ずおならが出る。クシュップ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 スクシュップスクシュップクシュップ。おならの匂いが臭すぎてくしゃみをしたことを忘れるけど、くしゃみとほぼ同時におならが出る。力運で必ずおならが出る。歩くとなぜかおならが出る。力運で必ずおならが出る。右足が先か左足が先かわからんけどおならが出る。笑うとなぜかおならが出る。力運で必ずおならが出る。おならが出たことがおもろすぎてさらに笑いも起こるんです。アハプアハプエヘブエヘブエヘブスエヘブスアハプアハプ。くしゃみとほぼ同時におならが出る。力運で必ずおならが出る。くしゃみが先かおならが先かわからんけどおならが出る。クシュップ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 。辛いので早く止めてくしゃみとおならの両方とも。クシュップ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 スクシュップスクシュップクシュップ。辛いので早く止めてくしゃみとおならの両方とクシュップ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 。辛いので早く止めてくしゃみとおならの両方とも。止まった。さよなら。